めんなさい。私、君に隠してたことがあるんだ。例えば、私は本当は地元の人間じゃないってこと。ハウンド家が私を追ってたのも、私が君と一緒にいたのも理由があったからなの。でも助けてくれたことに感謝してるのは本当だよ。七死人に憧れてるのも本当。君たちはいろんな世界へ行って、いろんな人や出来事に触れて、毎日が新しい始まりになってるから。もう一箇所、君を連れて行きたい場所があるんだけど、いいかな？今回は観光スポットじゃなくて、むしろ逆というか、私の秘密のアジトみたいなところなの。そこで私が知ってることを、できる限り君に教える。それはわからない。でも、私を信じてほしい。あそこで何かが助けを求めてる。チクタク、助けて、助けて、死んじゃうよ、誰か。もう僕は時計だよ、そこいらのものとは違うんだから。あれ、待って、君、僕が見えるの？まさか本当に僕が見えるの？チクタク、よかった、本当によかった、これでミーシャが助かる。あ、ごめん、自己紹介がまだだったね。僕の名前はクロックボーイ、美しき夢の街ピノコニーの大スターさ。友達と一緒にこの街の平和を守ってるんだ。友達の名前はブラザーハヌ、ミスターソーダ、折り紙の小鳥、ハムスターボールの騎士、それからミーシャ。そうだ、ミーシャが危険な目に遭ってるんだ。チクタク、助けて、助けて。言葉を話す時計、クロックボーイ。つまり現実には存在しないアニメのキャラクターが見えたってこと？え、どこにいるの？私には見えない。チクタク、僕を見ることができるのは素直で純粋で無垢な心を持った子供だけなんだと思う。例えばこの灰色の友達とかね。あ、私のどこが素直さ、純粋さ、無垢な心が足りないっていうの？チクタク、チクタク、灰色の友達、僕のことが見えるならきっと僕を助けてくれるよね。僕の友達のミーシャが大変なんだ、お願い、彼を助けてあげて、このままじゃ死んじゃうよ。それじゃあ先に、その君にしか見えないクロックボーイを助けた方がいいよね。君を疑ってるわけじゃないの。夢の中では何が起きてもおかしくないから、私が行ってた場所は後でも大丈夫。チクタク、チクタク、早くついてきて、灰色の友達。ミーシャが危険にさらされてるんだ、彼はあそこにいる、僕が案内するよ。ミーシャっていう名前は気になる。とにかく何が起こってるのか見に行こう。
ハムスターボールの騎士みたいに早く。度胸があるなら。あそこに人がいっぱいいる。皆さん、本当に何かあったみたい。チクタク、あそこ、あそこだよ。クロックボーイは嘘をつかないんだ。皆さん、落ち着いてください。ルールを破りやがって、どうやって落とし前をつけてもらおうか。ボス、たっぷり苦しめてみましょう。どうしてこんなことに。あの人は知ってるの？ほら、見て！僕は嘘なんかついてなかったでしょ？本当に兄者が危険にさらされてるんだ！チクタク、お願い！灰色の友達、兄者を助けて！クロックボーイと話してるの？うん、私も何があったのか気になる。チクタク、チクタク、こんなに混乱してるのは全部ボスストーンのせいだよ。ボスストーンは美しき夢の街で一番の悪党で、すごく貪欲なんだ。街の住民たちを全員追い出して、貴重な石材を独占しようとしてる。そこで自分の手下を使って無境を混乱させて、みんなのプラスの感情を奪い去った。それ以来、美しき夢の街は不安と争いに満ちて、住民たちのまとまりもなくなっちゃったんだ。でも僕は美しき夢の街の守護者として黙って見ているわけにはいかない。クロックトリックを使って無境に流れるプラスの感情をみんなの心に戻せば、きっと前みたいに仲良くできるはずだよ。さあ、灰色の友達、君ならきっとクロックトリックをマスターできる。なんたって君は僕のことが見えるくらい特別だからね。それに君は美しき夢の街のお客さんだから、ボスストーンも君がいることは予想してない。君が手を貸してくれれば、あの大悪党も泡を吹くはずさ。今から教えてあげる。目を閉じて。これで僕たちは一心同体だよ。体の中で力が流れている感じはするかい？さあ、今からあの怒っているギャングのボスのところに行こう。クロックトリックを使ってみんなにプラスの感情を注ぎ込めば、じゃーん、大成功さ。いいかい、絶対にクロックトリックを悪いことに使ってはいけないよ。僕たちは美しき夢の街の守護者だからね。チクタク。